傷を負っておるようじゃが、大丈夫かな？いずれのお方かは存じませぬが、もしや水戸のご老公様では。これは恐れ入ったの。いかにも水戸のご老公にあらせられる。それではやはりかたじけない半四郎の魔を天に通じたのでございます。と申されると、ご老公に拝願するために。はい。ご老公様、この地に5万有と受けたまわり、お袖にすがらんと無断で藩を抜けいたしました。何か容易ならぬ事情がありそうじゃが、その方いずれの藩中じゃ？当沼田藩士山吹半四郎にございます。して世に何を頼みたいというのじゃ？さればにございます。殿には数ヶ月以前より原因不明の病の床に伏され、お手当ての甲斐もなく、日一日とご衰弱の度を加え、今は虚しくご他界の日を待つばかり。あや、会いたかったぞ。ここへ来い。ここへ。母上、父上はそうもしれぬお命です。今のうちに姉上をお呼びして一目なりと。琴姫、何を申されます？綾姫様は狂気乱心のため監視付き失去謹慎の身の上、そのような義はなりませぬ。